日本関東地方神奈川県横浜市磯区高知町。高知町は神奈川県横浜市磯区の町名。住居表示が実施されているが、町名は設けられていない。磯国北,北部国道16号から奥まった地区に0.065平方メートルの町域を持つ。面積は磯国の町庭の中では最小である。アパートや小建て住宅が多く、町の西部には、 マンションと高知町公園がある。2016年9月末、現在560世帯1140人が暮らす。町内に鉄道は通っていないが、町の東側を通る滝頭疎開道路には町内に上江バス停があり、市電保存館前から、根岸駅、元町を経由して、桜木町駅を結ぶ横浜市へ、バス21系統が運行されている。 市電保存館前、滝頭のバス停も、至近距離にあり、市電保存館前から、根岸駅、上大岡駅、潮見台経由磯子駅、滝頭から八幡橋、磯子駅経由磯子車庫前、杉田、浦、船町、日の出町、関内地区、横浜駅方面の路線バスが利用可能である。1889年の市町村制施行の際に、 倉木郡寮部浦村の一部となった土地である。2021年7月31日現在の世帯数と人口は以下の通りである。国勢調査による人口の推移。国勢調査による世帯数の推移。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。2016年現在の経済センサス調査による事業所数と従業員数は以下の通りである。 町内の警察の管轄区域は以下の通りである。ありがとうございます。